クイズします。正解は3番1万2000。ウインナーはさ取れた。はい、せーの。イエーイイエーイ。来ました。いただきます。軽トラ乗るの初めて？はい。後ろ。いや、今からドライブに出かけるぞ。こっちしっかり持って。これ持ってきて。なんでなくな。切れた。ドレスそうだな、内臓さん。むにゅむにゅして気持ちいい。難しい。お、結構うまく切れた気がするよ。どうじゃ。イエーイ。切れました。これを入れましょうか。入れて。ちょっと松ぼっくりあります。僕はね、離れて。上から。次俺やっていい？風がこっちから吹いてるから、こっちから。風の吹く方と同じ方向。頑張れ。こういうの。楽しい。やるぞ。屋久島来てよかった。海の魚は身から焼くか皮から焼くか。皮は皮だけに皮。はい。皮は皮から、海は身から。逆に海の魚は身に油が乗ってるから身から焼くね。じゃあサバはどっちの魚でしょうか？海。正解。じゃあどっち焼くか？身。正解でーす。じゃあお願いします。よいしょ。オッケー。はい。高浜さん。本当はライスを先におごって。こっちにさ、煙切ってるから、こっちの方がいい。俺はそっち。いけないからさ。さすがにやばいってこれは。肉食べちゃいけない。猫入ってない？皆さんおはようございます。元気ですか？元気ですか？屋久杉っていう屋久島ならではの大きな杉の木を見に行きます。そう、すごい詳しい。お願いします。植物との一体感。すごいね。詩人だな。チームみたいなもん。そうだ、俺たちみたいなもんだ。ワンチームだ、俺たちだ。イエ大丈夫。大丈夫。水が溢れてるよ。せーの。かっこいい。何見つけた？これそういう貝なんだ。はい。へここが俺たちの息子だ。いいね、屋久島ならではの海。今日はここで寝ます。これ肉だよね。鹿か。血管だ。オッケー。あばら塊肉が導入されました。これはうまそうだ。なんで俺たちが今鹿の肉を食えると思う？屋久島に来たから。自然環境がいいから。それもあるね。日本全国で問題になってるんだけど、鹿が里まで降りてきて農作物を荒らすんだ。そうすると農家の人たちどう？嫌だね。獣害って言って獣の害、年間何頭は鹿を殺してもいいですよっていうルールがあるの。でも鹿はあんまり悪くなくって、山が荒れたから里に降りてきてるだけやねんな。だからみんなが大人になったら森を守って、でも鹿も美味しくいただきながら無駄にせずに。鹿食べれなくなるかも。そうだからみんな毎朝毎晩いただきますって言ってるでしょ。この命をいただきますっていう意味な。シーンとしちゃったけど。どこにある？淀号登山口です。あ、本当だ。同じよう
山を登り、川を下る。お、なんか頑張るぞ。なんだ。看板はこれこれです。いや、それ俺たちのセリフだから。はい、大人の方、わうわ降りてるよ、ほら。つけてるじゃんって仕事じゃねえか、これは。重いな。飾り。重いんだぜ。キラキラしてる飾り付け。みんな来てくれてありがとう。上流の方に行きましょう。じゃあ行くよー。うわ、冷たっ。あったかくなってきた。最初だけだよ、最初だけ。ねちょっとリュックが重たくて怖いんだけど落ちるから。落ちる怖い。大丈夫。はい、せーの、3、2、1、ゴー。イエーイ。よし、来い。よっしゃー。せーの。くまちゃん、こっち。くまちゃん。年下に負けてたまるか。イベントだからさ、寒いって思うから寒いんだよ。お、いいね、その精神論。よっしゃー。せーの。そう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 。ここあったかいよ。あとは水に使わないから。浅瀬競争俺はまた。浅瀬を狙っていこう、浅瀬を狙って。いかに泳がずに歩くのが大事。なんとかかろしで生きて。最高です。マジで寒い。暑い。あ、来たー。待てよ待てよ。もうちょっとやって。よし、じゃあちょっと細い木よ。オッケー、来たー。やっとね。しゃー、来ましたー。美味しそう。さばくのうまくなりましたけど、銀くん感想どうぞ。サバジャックにサバくに。今の何点ですか。30点。おーい。美味しい、美味しいなんかダジャレねえかな。じゃあ考えてみよないな。美味しいだぜ。う。さあ、最後のご飯です。美味しい。おはよう。おお。すごいな。よし、やってみな。難しいね。なあ、超簡単。切った時は簡単じゃない。そうそうそう。おお。うまいうまい。急激に成長した。もっと大きい大きい。一番下まで。よおーー。細い。ここから5分か10分ぐらい歩いたらなんと、屋久島で一番見応えのあるガジュマルだと思う。心配だな。長期長期。ひえ。おめ。おいおい。何？川下るの？テント登ったよ。サルダのチーズ。台風前のこの強風の海岸でおにぎりを頬張ってます。See, and there is a world we can always be. If there is a kiss I stole from your mouth, and there is a light, don't let it go out.